ヤクルト、高津監督、来年の開幕投手、白紙、完全に白紙。ヤクルト、高津監督が来季の開幕投手について、いろいろ考えている、と白紙を強調した。今季務めて8勝を挙げた小川、同じ8勝の左腕、高橋、43歳で来季を迎える石川らが候補。指揮官は、競争というと面白くないが、大事なポジションは大事な人に託す、4番は宗、村上、だが、周りを固める大事なポジションはしっかり考えて決めたい、と、時間をかけて決める構えだ。石川でええやろ、一勝でも多く稼げ。まあ、無難にライアンで。小川、で、また僕が開幕投手やるんですか？ところで奥川くんは開幕には間に合わんのかな？開幕は無理ってトークショーかなんかで言ってなかった。開幕は無理、とは言ってない。来季中に復帰するのが目標、と言った。で、2シーズン棒に振るんか。石川ってちゃんと戦力になってるのすごいよな。たまに火だるまになるイメージあるのはライアンも高橋もジリも同じなんは、ヤクルトの系譜ないやろか。言うてこの時期から開幕投手決まってるチームなんてないやろ。石川は村上がいる間に勝たせたれ。ジュリちゃんと高梨が覚醒したらなと思って数年が過ぎたよな。石川がいいな、200勝させたげて。三冠王を置いて2桁勝利なしってのもすごいな。石川に開幕投手させたらエースと投げ合いになって逆に勝てんくなるだろう。4、5番手で投げる方が勝ちを拾える。なのでライアン頑張れ。開幕戦はエースでしょ、小川しかいない。来季は WBC の兼ね合いもあってどの球団も開幕が誰かは混沌としてるよな。カムがビッグボスご指名の加藤、それ以外は直前までわからん。WBC 招集がなきゃ高橋にやってほしいけど、無難に小川かな。刑事でいいだろ。奥川、トミー・ジョーしないのにそんなに復帰に時間かかるなら、さっさとトミー・ジョーしてほしいんだが、ブルペンで定期的に投げていても、登板はずっとしてないから、調整登板の出来次第やろうな。オープン戦でいい感じに投げられたらいいけど、間に合うかな。